するしない？それでは今回の匠ご覧ください。それではトーン3曲参りましょう。皆さん手配を開けてください。ドラはスーワン太郎さん、親がやってきました。この手クズヒトメンツ、ね、かなり形はいいですね、はい、ドラ表の3ワンがあります。これ伸びそうな手ですね。いいですね。横に伸びそうというかね、伸びてほしい手ですね横にこうね、はい、はい、まずは第一質問、はい、何が来るか。ここから方向性を決めていくわけですね。カズレでした。カズって言いましたねこの手は僕実は僕の記事があって、これ何だったら何か決めますよ、うん、で、初なんで、うん、この手は まずこの手はいい手なんで、初心は最初のようにこれ言ったと思うんですけど、相対的に僕の方が重なっても嬉しくない、嬉しくない手だと思うんで、ね、切ってくるんですよ。早めに切るんですけど、手だったらあれで、何だったら先に、何はなぜ先に、あと基本的には下、はい、僕下茶の風から切るんですよね。ああ、はい、今自分がトン茶で、はい、根本的な理由が、はい、前提は後から切った方が流れやすいっていう前提のもとに話すんですけど、はい、重なってる、はい、後の方が重なってる可能性が高い。そう、ペー後から切った方が流れやすい、ペーの方が流れやっていいんで、紙茶に流れた方がつぼはもうすぐ来るし、まあいろいろとやりやすいんで、流れていい方を後に切るんで、ほうほうほう、何ペーの場合は何から切るんですけど。なるほど。で、同じような理由で、それのちょっとした複合技みたいなので、ペーは、まあ、流れてもいいんですよ。それペーなくなってしかも上手さんだけなんで、上手さんの中身にはいいんですよ。ペーちゃんのね。だから、ペーは後にしてやろう。で、選ぶのはチュンかハツのどちらか。まあ、これは、まあ、一応ラドラ確率とかいろいろ理由あるんですけど、うん、まあほぼ大差ないんで、まあランダムですか、じゃあ、はい、2点近い感じいいと思います、はいってことは今回もリーチが主体になりそうですか。そうですね、今のところ、今のところ、まあ、これで仕掛けるとしたら、おそらくまあチュングとか重なっちゃうわけですけど、うんうんうん、まあ単位をとか単位30とかってなんかもしれないんですけど、ああ神茶が数ピンから打ち出しました。まあ大体あれは大したことないけど、なんでこれはい、じゃあとりあえず眼中に入れとかないってことですね。まあ何かあったら考えましょう、うんうんうん、とりあえずお休みしてるとまず思ってでお休みじゃないかっていう感じでの可能性が高いだろう、はい、ということで今回は白昼いいですね。ツモが当たりか外れで判断するって可愛いですね。いやもう思わないですか。いや、外れと思ったことはなかったので、あ、そう、はい、可愛らしい。太郎さん、普段からそうやって思ってるってことですね。いや、こう言ってる時に、うん、まあ、何でもいいんですけど、中心が欲しい時に、自敗聞いたら、ね、伸びろと思ってるのにね、私、外れ聞いたみたいな気持ちになる。さあ、当たるか。どうですか、あんまり当たってないですけど、端っこだったんで。いや、まあ、一応くっついたんですね、そうですね、はい。伸びました。またドラも見えていない。この形で赤もねないですからね、早く横に伸ばすか。テレメさんちょっと今回にやる気っぽいんですよね。お、パーピンチーソーって切ってますけど、はい、さっきまで結構おとなしみにしてのせる傾向にあったね。まだ実はあんまり知らないんで、うんうん、まあね、そうですよね、はい、で一応ダブトンから切り出して、はい、チュンチャンパチュンチャンパ、これ、うん、結構例えばこういう捨て合いの人、はい、下茶の大体無視してればいいんですよ。でもあの人が次に例えばペイとか来てきたら、うん、結構緊急事態、はいはい、捨て合いの傾向が上茶のドッポさんですね、はい、うん、変わった時って結構緊急事態で、うん、あの人が突然ペイ来たらこれ相当やばいんですよ。どういう風なパターンが見つか、そうなったらやっぱりションパイのペイ、自家製のペイ、さっき言ったようにですね、うん、あんな切り出しからペイを切るってことはもう極端な、例えばチャンタとかチートイとかそういう手薬系の極端な手組みでまとまったってことなんですよね。まとまらないとここで手打たれないんです。すごいいい手だったってこと、ハイパイから。そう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 、あー、なるほど。極端な手の進行度が速いやつなんで、はい、ただこれだともう大体進行度遅いって思ってていいと思うんですけど、ここでペーキとか次です ね、うん、チュンとかハツとか、うんうん、まあ、チュンとかハツとかでも結構上がる、まあ、ペーは極端に上がるんですけど、
立ち向かったらまだ分かんないか、初とか蹴られたら、うんうん、あれれれってちょっと意識持った方がいいですか、気持ちになりますね。でそれと同じような理由でトミーさんはトンから切り出したんですよ、はい、もしまあ初とかチュンとか余ってればそのままトン初チュンとかって意外と連打していくことになるんですけど、そうですよね、もうトンから切るような手組みでチュンチャンパイを切ってるんで、はい、ね、内側の感じ、まあまあ、あの高い可能性があると、まあ、それでも速いと限定はしないんですけど、まあ、速度は分からないけれども速い可能性がまあまあ高いあるだろうという、はい、その意識は持っておいた方がいいってことですね、まあ、一応あの、ね、可能性の問題ですね、うん、あの決め、あ、でも大事ですね、決めちゃダメなんですよ、はい、絶対速いと決め、それ明らかな情報がないのに決めるのはダメで、ただ漠然とか、まあ、意外と通常よりは速い可能性があるかもなって意識で見てる、わかりました。あ、わかりやすいので、はい、とてもありがたい情報です。でこれはもうペイから急便中ですけど、はい、どうしようかな。これ上地さんにペイを取っといてあげるのも手かなって今思ってるんですよ。ペイちゃんのどっこさんに取っといてあげるのも手かな。あの泣かしてあげるから、もうなんか飛ばせるじゃんみたいな。なるほど。あ、どうせ返すことない。はい。もしね、統一でどうにかなるなら、重なってから泣かしてあげたら、うんうん、なるほど。やりやすいかな。はい。思っで今ちょっとペイ取っといてあげようかなみたいな、すごい、ちょっと取っといてあげちゃう。残し方の判断がそういう思考で選んでるわけですね。あ、僕それよくあります。なので今回キューピンという判断になりました。なるほど。ちょっと泣かしてあげちゃおうかなとか、そろそろもう手悪いから泣かしてあげちゃおうかなとか、そういうのも考えたりもしますけどね。それもね、この出たらいいですね、そういう局面が、はい、出たらお願いします。あ、重なっちゃった。僕が重なっちゃいました。僕が重なっちゃいました。でこれは、はい、ちょっと難しいですね。どうしましょうか。あのこれが例えばこの56が違う色の56だったらもう3ピン切りたいんですよ。ただこれ2度受けだから、はい、イースチーピン、はい、2度受けを固定するのがちょっといまいちしっくりこないんですよ ね。だから今3ピンとロー1でほぼ悩んでるんですよ。あ、この2パターン、はい、まあ、この2択でいいと思うんですけども、うん、あの3ピン切ると形を決めて、まあ、3ピンジャンとの単品変化とか見えなくなりますよね、はい、その代わりまあゆとりいろんな横に柔軟に、はい、赤ウーアンだったり G1 だったりで柔軟なんですけど、これローワン切ると、まあ、一応メインの 1,2,3 とか 2,3 は残しながらなんかチースを引いた後の数アン引きとかでペーペーみたいな、うん、そういう道もルートも見えるんです。だから どっちを取るかなんですよね、選択だ、はい、ただでもここは、まあ、手役のが見える部分だし、まあなんかドラをで打点を求めることをメインに、うんうん、ちょっとゆとり込みで3ピン、まあ、1枚切れが大きいですね。あ、確かにそうですね、はい、縦にあの自分の目から3枚見えてる、はい、なんでこれはこう切っておきましょうか、うん、この辺はね どっちがいいかは僕分かってないです。ただでも周りの捨て牌条件も見て、そうですね、見えてる牌も含め今回は答え出ないんですよ、感覚なんですよね、ある程度あのいろんな情報をもとにしたアナログ感覚からの答えなんで、解、なんで、うん、それって多分答え今現状の麻雀で答え出せない部分なんですけど、ただどの方向を見てどういう理由で切るかはまあ結構大事だと思って、この将来のまあ一括持ってか麻雀っていろんな可能性、最初100見た時に無限の可能性があるわけですよ。そうですね、どんな役作ろうかなって、はい、一個も解いてないところからスランクあるかもしれないですね。まあそういう無限のこういっぱいある可能性の中のどこをまあどんだけ見れるかですよね。結構、うん、覚えたてだと、はい、1個先、1個先、1個先しか見れないんですよ。そうすると、将来的なちょっと構想力不足みたいな、やらしい子になっちゃうんです。うん、でも、やっぱりマージャンって1個先を見るだけのゲームじゃないんで、最終形までイメージして、最終形の僕は漫画のルートを、ね、全部 見たいんですよ。高いルートをね、こう検索してるわけですね。漫画以上のルートをひたすら見て、漫画以上のルートの中で一番太い道を進もうっていうのが今日コンセプトで。いや、すごいわかりやすい。だから、1300の太いルートは、うん、はい、無視することあるわけですよ。はい、1300、でも、1300の太いルート、例えば郷さんとかは、はい、わかりやすい。1300も含めた早いルートを検索してるんです。そうです。ルート検索で最短で早くて、はい、安さよりもとかどうこうじゃなくて早いルートを選ぶ、はい、太郎さんは高くて高い道で可能性がこう太いところですね。 で、はい、でも大事、そこで もう一つ大事なことだって、あ、はい、高い道を選びながらもちょっと端についてる安いおまけも一応追ってるんですよ。あ、なるほど。僕は一番高い道を見ながらそこも大事にしてて、あ、脇道あるんですね、はい、あ、なるほど。例えばそう、あ、分かる、分かる、これですごい3色絶対するぞって、ローワン切ってローソ切ってスーズ切ってみたいなね、うん、
これくっついてリーチ、うん、3色なんだとかめっちゃかっこいいじゃないですか、はい、で僕はそれは嫌いなんですよ。おめっちゃ一直線でそれだけ見て他の上がり全部ロスして、うん、なんか拙いなって感じちゃって、うん、やっぱり 最高の漫画のルートを見ながらもどこで妥協しようかなっていうのを常に考えつつ、妥協を展開する可能性だったり効率だったりも、ね、ロスしないように進めていくのが大事だろうと、はい、そこもないがしろにはしないよってことですね。あーすごい、はい、でもいいですね。あのすごい夢を追ってしっかりあるのに途中で現実見るときの脇道がしっかりルートであるわけですね。まあそれは必要ですよね。ねえ、なるほど。ただ、ね、一番いいルートはちゃんとイメージは常にしてない。いやでもこれはあの麻雀ね、これからさらに成長したい方には大事なお話ですよね、はい、まあそうですね、やっぱ行って構想力一歩先のね、ちゃんと点数上げていく刹那的な麻雀はまずベースには必要なんですけど、間違えずに。ただそれだけではなく、やっぱ最終形まで結局なんですかね、テンパイチャンスって言葉じゃないですか。はい、ありますね。テンパイする可能性が一番高い牌を選ぶみたいな、はい、その先に上がりパターン数みたいなじゃん、テンパイ枚数かける上がり枚数みたいな、でどっちが有利かって言ったらやっぱりテンパイ枚数かける上がり枚数の方が有利だったりするわけですよ。それそういう感覚に近いですよね。一歩先だけ見るんじゃなくて二歩先、まあ、機能法的感覚っていうか2歩先3歩先4歩先ってこう見ていかないとやっぱちょっとなんかしっくりこない。おお、なるほど。いい道にはいけないと思うんで、最終的なそこルートをイメージすることがめちゃめちゃ大事だと思います。はい、だ今回は、ね、はい、今回はまあもうこれは入ったら、まあいい3点で3カ6しか切るのないんでまあ、赤ウーアンにいたらちょっと悔しいですけど、はい、そこは麻雀は絶対何かロストしなきゃいけないんで、うん、まあね、見差しだったり、はい、さん見えますし、ドラもあつまんですし、ね、引いた時には3は嬉しいですね、はい、まあ、あとこれは、まあ、あとね3と6どっちが大事って、普通は外側から切れと教わるんですよね、まあ、普通3切れますよね、うんうん、だけど意外と6切った方がなんか端っこ残った時は端っこ強かったり待ちとして、はい、うん、するんで、それも含めて、はい、まあでもやっぱり赤があると普通は3切るんですけど、うん、ここはドラが数ワンなんで、そうですね、なので今回はローワンを打ちました。いやすごい分かりやすいお話でした。一応なんですけど、はい、イースチーピン入った時ってカウンスはリーチ打つんですか、はい、しないです。しません。レッパイは取りません。取りません。今のところね、取らない可能性の方が高 高い。これも決めちゃダメです、うん、ね、この人もう上手の人も大体遊んでるから内側の牌嫌いみたいな時代になってますね。痛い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 ですか、これ痛いですか。あ、でじゃあトミンさん忘れちゃった。トミンさんはローピン手出しでした。今なんか逆にたまにうっかり、こういうのがあるんですよね。あれ見とけよかったとかね、うん、あれが手出しとつもぎでかなり違うってことですね。大事なとこだったんですか。まあ、そんなのもないかな。まだ大丈夫ですか。このここだと後に影響するかもしれないけど、はい、まあ、これは忘れたからどっちか分かんないぐらいに覚えておけばいいんですよ忘れちゃった時は。なるほど。多分ね、一番敵は多分今後の曲はトリメンさんだと思う。今のところはね、カウンソンなくなっちゃいましたね。強がってきましたね。強がってきました。大したことないですね。危ないのから切ったのか。まだ入らない。今のままだとよりこうリーチ打たない方向になってきました。そうですか。いや、あのちょっとわかんないですね。これはチーソーが2枚目見えました。順目リーチもありますね。マイスリーチですね。もうあの結局積もるとき全部考えればいいんですよ。これはこっちから行っちゃったらもしょうがないもうありがたやでございます、はい、受け入れてリーチ。さあここで太郎さんリーチ。いいですね、いい積もですね。そうですね、はい、こっちから行ったら何の迷いもないですよね。そうですね、逆からのみ悩みが発生するパターンでしたからねそうですね、うん、まあ、スチビンいたらイーソから切ってみたいなね。あーイーソいたらローソから切ってみたいな。テンパイ外しを引き方によって打つ牌も変えるってことですね。まあ、そうですね、まあ、まあ、1、2、3見ると2、3見るかみたいなあと単4見るかみたいなところですけどはい、でも今回はありがたいことにね、ソーズから生まれました。今のところ3曲連続リーチを打ってますね。これ飛びありますないです。 M リーグルールなので積もりましたさあ太郎さん、リーチピン風一発積も2600。はい、裏は乗りませんでしたが、いやもうこれ本番でやりたいの。いや2600ホール最後にあの本音が出てしまった。本番でやりたいですよね。はい、
さあ、では周りの手配も確認していきたいと思います。皆さん手配開けてください。本当だ、お休みでした。神茶トイメンはリャンシャン店、思ったより基準低かったですね、うん、だけどまあ幅なんで、うん、はい、思ったより低かったなっていう感じですね、はい、で、しもちゃんも内側に寄った形、その方が良かったんじゃないですか。でもおそらくローワンね、リャンワンですよね、はい、入れ替えただけだと思うんで。E ピンは最後の範囲でしたが、スッチーピンもまだかなり残ってましたね。いい街でした。はい。はい。そして太郎さんは親だったので、連チャンとなりますね。いいんですか、連チャンしてこの番組的に。いや、いくらでもどこまでもやっちゃってください。回数が伸びるってことですか。はい、太郎さんそれだけ喋るってことで。ありがとうございます。さあ、親の連チャンどこまで続くか、今回もありがとうございました。次回もお楽しみに。